おはようございます。ちょっと見て近く来てもらっていいですか。はい。こういうのはね、川の方から入れるんですよね。油含んでるから。で、ここで料理するときに強火にしたかったら閉じる。で、弱くしたかったら広げる。まあみんな知っとるけどね。エセキャンパーなんか知らないのこんなこと。何ハンパー？エセキャンパーやけ。エセキャンパー。はい。ご苦労さん。はい。はい。